はい、皆さんこんばんは。はい、こんばんは。今日は2月14日バレンタインですよ。そうでしたね。第151回目の配信となります。はい、はい、まず今日は皆さんに右手を見てもらいましょう。どんな感じ？見え、もうちょっと見えるようにしてあげて。あ、はいはい、そう、ちょっとサポーターしてますので、うん、はい、包帯は取れて、添え木も取れましたね。取れました。昨日取れました。昨日取れました。よかったですね。お風呂入れましたね。はい、真夜中にね。真夜中にね。はい、あの、心置きなくゆっくりお風呂入れたのは結構久しぶりだね。そう ね、だから1回ぐらいじゃね、うん、赤は取れないです。そうですか。はい、今日からお風呂入り放題なので頑張ってください。はい、今日は何を歌っていただきましたか？北神谷曲。北神谷曲ですね。はい、はい、では北神谷曲をお聴きください。はい、thank you.
はい、この北上薬局、どんな曲？これは、うん、フォークソングの中に入ると思うんですけれども、うん、これは意外と古いんですね、うん、戦中ぐらいですかね、うん、ですけど戦後の歌声喫茶ができて、うん、大繁盛したあたりに、うん、本当に1位を取るぐらい、うん、たくさんのリクエストがあった曲ですね、うん、はい、そう、その歌声喫茶で皆さんが歌われた頃はまだ誰が作った曲か分からなかったんだね。そうなんです ね, ね、そのうち雑誌が、この歌のことを載せたら、作詞他の方かな、安藤さんって方が名乗り出て、はい、でいきさつを聞いたら、昭和16年にできた曲だったと。で、ね、で作曲した人も分かって、初めてそこからね、作詞作曲が誰か分かったという曲です ね,、うん、ね、はい、でこの北上野局というその北上川ですよね、はい、北上川が流れていた近くに私たち住んでたことがありますね。そうですね。どこでしたっけ？岩手県の一ノ関ですね。一ノ関ですね、はいはい、一ノ関は近くに平泉があったり、栗駒山っていうね、はい、山があったり、非常にいろんなところ遊びに行った覚えもあるしね。本当によく遊びに来ましたね、うん、仙台も近いので、うん、そうですね、よく仙台に買い物に行ったりしましたね、うんうん、はい、この一ノ関っていうのは、まあ、いろいろ思い出があると思うんですが、文也君どんな思い出が？いや、いっぱいありすぎてね、うん、どれ絞ってもあれなんですけれども、うん、まあ、とにかく面白かった街ですね、僕にとってはね、うん、もう自転車で平泉遊びに行けたり、うんうん、それこそ平泉文化をもう自転車で一人ぐるっと回れるぐらいの、うんうんうん、でちょうど中学の2年3年高校1年まあ高校は自慢じゃないですけど、うん、一ノ関第一高等学校、ね、素晴らしい学校でしたね、はい、足田履いてそう、バンカラのね、バンカラのね、そう、まあそういうところで、まあ、青春の一部を過ごさせてもらったっていうことですね、うん、ね、確かあれだよね、駅伝で区間賞を取ったり、その、中学校の時です ね,、うん、ね、いろいろスポーツもやってたみたいな、そうだね、で中学3年からの合唱部に入って、まあある意味音楽にまともに取り組んだのはそのあたりからかな、うん、そうかもしれないね、うん、アママは何か私はですね、うん、もちろん社宅って立派な社宅に入ったのが初めてだったんです、うん、で社宅の生活も、うん、まあ、味わいましたけれども、うんうん、なんかその時ちょうど長男が受験期だったもんですから、うんうん、ピアノの先生だの、うん、楽天の先生だのと言って通って、うん、車に乗せてよく通ったところに、うん、楽天の先生が止めという、うん、宮城県だね、はい、うんうん、ちょうどその北上が堤防のすぐ下にお宅があって、うん、よく長男を乗せて2人で、うん、3人で行って、うん、でレッスンしてる間私たちは北上川をこう見てましたね。ああ、なるほど。僕はですね、まあ、小学校の4年生から6年生かな、そうそうそう、うん、だからまああんまり覚えてるというわけじゃないんだけども、まあ、川がとにかくあって、その川を越えて駅の方に行くとかね、思い出いっぱいありますよ、あるよ、本当に歌が上手だっていうことで学校の代表になって、ああった、ね、千間屋まで行って、読書をしたり ね千間屋本当にね、いろいろなことがありましたね、うん、ということで、一ノ関、まあ、だから北上川の近くに住んでまして、我々は非常にそういう意味では思い出深い、そうです、ね、曲でもありますね。あの辺ってね、うん、3.11 で結構被害が出たところですよね。まあそういうのもあるよね、ちょうどでも平泉に行くのにちょうどいい位置で、うん、もう厳備系とかね、拓国、うん、の岩屋とか回って毛通寺とか、うん、しょっちゅう行ってましたね、で去年ほら、大河ドラマが、鎌倉殿っていうことで、そうなんですね、義経がね、死んだところでもあるしね、ね、
あのそれこそ北上川のですよね、衣川の、うん、なんていうのかな、衣川っていうところで、あの弁慶が、弁慶が立ち往生したっていうようなね、もう名所がいっぱいありましたね。だから歴史もあって自然もたくさんあるというような、そんな町でしたね。はい、ということで今日は一ノ関の思い出について、少しお話しさせていただきました。ではまたね。はい、またね。